まやさん解禁したっけ、今回今シーズン解禁したっけ。釣れた、めっちゃ釣れんじゃん。釣れた負けゴリ負けあ、でかいんじゃないお、でかあげていいよ、あげて。解禁したね。中華ルアーで取ってる。やばい、超嬉しいんだけど、でかくない？太くない？どうだった？すごい重かった。重かった。ダウンだしね。そう。何センチ？でもそんなになさそう。私が釣りました。よし、でかい。ちょっと待って。板フリーにして。あ、やばい。20センチくらい。20センチあるかな。はい、よく手を踊らして。ごめん。やられたね。すげえな。あ、釣れた？ナイスいいんじゃない？ヤマメいいね。あ、ヤマメだ。お、いいね。さっきと同じぐらい。これで持ってるじゃん。ナイスパイス。いいね。なんでだよ。だよ。え、結構でかいな。いい感じじゃないですかこれ。外し顔いらないか。うざいカメラワーク。マジか。ネット貸してください。あ、ネット取れないのかな。濡らして、手を濡らして。あ、ちょっと待って。こんな感じです。嬉しい、2匹目。ピトルアーは？ピットルアー、さっきと同じ中華ルアー。釣れる気がしなくなってきた。おい、よし。あー、つかめない。ちっちゃい。取れてる。イワナ。いやー、取れてたよ。よかったね、釣れたね。やばい。
またやっちゃった。何今どっから出てたの？入魂しました。内側になるわ。あれ？そう、マリさんからもらったルアーで初めて釣りましたよ。ちっちゃいちっちゃいけどね。ありがとう。やりやがった。出たよ、最後の最後で。イワナ？マジでちょっと待ってて。やっぱやりやがったな、最後の最後で。やべ、GoPro 4% しかない。やっやったよー。